見てくれてありがとう。私のチャンネルを購読してください。新しい動画が届くと通知が届きます。日本政府は11月9日、新型コロナウイルスの変異株、オミクロン株の急拡大を受け、全世界からの外国人の新規入国を禁止すると発表した。画像、日本のオミクロン株対策を、米紙は人的、的な損失の事例だ、と報じる。これを受けて米紙、ニューヨークタイムズが、オミクロン株拡大防止へ世界中で国境閉鎖、日本が示した教訓、と見出しをつけた記事を掲載し、日本は国境を閉じたことによって人的、的損失を出す痛ましい事例を示している、などと報じている。高いワクチン接種率、感染源なのに。先週末、新型コロナの新たな変異ウイルス、オミクロン株が出現し、世界各国はアフリカ南部からの渡航者に対して国境閉鎖を急いだものの、そうした措置が必要か、ウイルスの拡散阻止に効果的である可能性が高いかどうかについての的情報はなかった。世界第2の大国である日本はこれまでのところ、大半の国よりも一歩進んで11月9日、全世界からの渡航者に対して門戸を閉ざすと発表した。これは、日本にとってはおなじみの戦術だ。世界のほとんどの国で旅行が再開されたにもかかわらず、日本はパンデミック、世界的大流行の初期から旅行者を受け入れてこなかった。世界の先進民主国の中で最も高いワクチン接種率を記録し、8月以降の新型コロナウイルスの感染者数が 99% も減少したにもかかわらず、11月初めにビジネス目的での渡航者や留学生を対象に一時的に入国を解禁したばかりだった。そして再び国境は閉ざされ、日本は入国制限による人的、的損失を示す痛ましい事例を提供した。日本が孤立していた数ヶ月の間に、何千人もの人生計画が保留状態となり、カップル、学生、学術研究者や、労働者が宙ぶらりんになっている。一年半婚約者と会えず。広瀬彩乃の婚約者のデリーナンダ・プラヨガは、広瀬の両親に結婚の予定を祝われて週間後、母国のインドネシアに向けて旅立った。以来、人は過去19ヶ月間会えていない。日本は大半の外国人に対して国境を閉ざしているため、人が再会するための道筋は見えていない。インドネシアでは、一部の訪問者を許可し始めたものの、計画を立てるのは難しかった。このため、人は毎日何度もビデオ通話をしている。話すことがなくなると、Facebook のメッセンジャーでビリヤードをしたり、日本のバラエティ番組をネットで一緒に見たりしている。近い将来には再会できないと考えて苦しい思いをしたくない、と1歳の広瀬は話す。外務省と法務省にデリーの来日許可を求める手紙も出した。私たちは前向きに考え、希望を持ち続けます。夏から秋にかけて、アメリカ、イギリス、ヨーロッパのほとんどの国がワクチンを接種した旅行者を受け入れた。しかし、日本やアジア太平洋の国々は、世界最高水準のワクチン接種率を達成したにもかかわらず、わずかに入国制限を緩和しただけだった。そして、オミクロン株の出現により、日本をはじめ、オーストラリア、タイ、スリランカ、シンガポール、インドネシア、韓国などが再び急速に警戒を強めている。パンデミックが始まって以来、海外からの観光客を禁止してきた中国は、今のところ就労や外交ビザを発行している。しかし、フライトは限られており、入国後の隔離期間も長いため、渡航者の足は遠のいている。台湾では、パンデミックの初期からほぼ全ての非居住者の入国が禁止されている。オーストラリアは、最近になって国民とビザ保持者の海外旅行を許可し始めたばかりだが、9日には入国制限の緩和を延期すると発表した。スリランカ、シンガポール、韓国、インドネシア、タイは、オミクロン株が最初に報告されたアフリカ南部からの渡航を禁止している。